じゃあちょっとデートしてきたんだよ。マジで？え、誰誰？隣誰よ？これ見て、桂くんと。で、まあ、ラーメン食べに行ったわけ。またもらっちゃった、桂くんから。ピーター・パーカー。推しと一緒に並べた。家帰って。結構でかくない？マジで。これ僕んちね、うん。ここからちょっとしたね、お遊びを皆さんでやっていこうかなと。突然ですが、ということで、うん。クイズね。クイズです。これは何の時の計？はい、何でしょう。何の時？これはギアセカンドだね、うん、そうだね、うん、これ何の系でしょう、これえこれはあ、もろ出し相撲出た時、はい、正解、あそういうこと、正解正解正解、合ってる、ピンポンピンポンピン、多分四股踏んでるのと、分かった、四股もろ出しリリースだ、はい、チームに、あーなるほどね、チームにもろ出し相撲が公開された時の系、うん、隠された箇所の言葉は何何、うん、コック、江戸崎、何々とか何々作るよーって書いてる、何でしょう、何作るのかな、まあ、とりあえず2個目は、うん、M 字作るよーだと思う、 M 字作るよ、うん、M 字作るよか、うん、コックって何、あコック川崎か、 M 字作るよーは不正解です、ね、あうどんって書いてるよ、あうどんだ、うん、うどんとかうどん作るよーでしたわかんないかな、次に出てくるイラストは何の配信後に送られてきたものでしょう、はい、違う違う、あーあ分かった、なんかある、はい、ケイさん、あの登ってくやつ、登ってくやつ、オンリーアップ、違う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 分かんない、分かんない、これあー分かった、はい、ケイさん、アンディでしょ、アンディ正解、これは大久保の、うん、ポチ、大久保が見知らぬ外国人アンディとアニメショップやカラオケで仲良くなる中圭久保の会の後に送られていった画像でした、まずね、シンガポールがアンディとつながるってのが結構レベル高いんですよね、つながってない、俺海外の人という認識しかない、この絵のタイトルは何何、これね、うん、3箇所入れてるんですけど、全部違う、全部違います、全部違います、坂本に、坂本に、うんうんうん、あ、ごめん、 M がじゃないわ、 M さんだった、 M がじゃない、あ、違うんだ、ごめんごめんごめん、何々が何々に、うん、腰が、腰が、うん、腰が、腰が、え、会長になった K さん、 M さん、会長に治ったんだ多分これ、うん、なった M さん、うん、腰が完全に治った M さんはい、はい、まあ正しいね、うんうん、僕もう今さスカイプ使ってる人誰もいないから、うん、もう変な話、桂くんしかスカイプを俺に送ってこないの、はい、この絵は何でしょう、うん、これは何でしょう、お答えください、リングフィットに出てくる、ああのケトルみたいな、違います、カンがこう踊り出すやつ、カンが踊り、違います、ただ今コメントでも正解出てます、見ちゃダメです、見てない見てない見てない、コメント見ちゃダメです、コメントでは正解出てます、ゲームです、ゲーム、ゲームです、わかんない、この形よく見てください、これ形、形は K だろこれ残念だよ、はい、2人ともシールドセルだろエイペックス、そうだよ、もうなんだ、おじいちゃんか、頭退化してるのか、あそこひねるとこだったのね、上のとこは、シールドセルだろこれは、これはねちょっとね、うん、上側をこう、うん、もっと同じ形にしてくれて、取っ手っぽくなってれば分かったかもしれない、いやでもこれセーク K 専用だから、ダーン分かんなかったな、ね、難しいな、シールドセルでした、はい、これは3コマ漫画の1コマ2コマ目です、はい、この後の3コマ目はどうなるでしょうか、うん、味わくする、これ FF でしょ、FF です。でしょ、ね、あのメガス三兄弟、うん、そうです、ね、姉妹だねこれは。そうですね。中がアラミーと消し積みになる。うん、アラミーズ。2929だったのか。次に出てくるイラストは、うん、何の配信後に送られてきたものでしょう。ま、これか、俺これ苦手だな。言われてみたら確かに。って何でしょう、何でしょう。風呂かなこれ。何でしょうこれ。何の配信の後でしょう、何の配信の後、ごっつい鎧じゃないこれ、これ何でしょう、これ何だと思う、分かった、何でしょう、あのスーパーサカちゃん大冒険の、違います、あ、あ、分かった分かった分かった、何でしょう、白タン裁判、正解です、ね、はい、白タン裁判正解、なんで俺いねえの、中岡さんいない、おお、なんで俺いねえの俺もいたべ、白タン裁判これは誰ですか、うん、は
はい、答えは、うん、東京ジャングル YouTube で配信してます、うん、幕末氏、骨と豚のなんちゃらよろしくお願いします、うん、のプレイアブルキャラクターサラリーマンでした。サラリーマンで旗取ったらそんなこと喋ったか。さあ、そうです、ここは俺のもんだってね、桂小五郎、不思議な男だぜっていうことでね、うん、いやでも本当大久保さんの絵一枚も出てこないんじゃないかってちょっと不安になっちゃったよ、うん、最後にいてよかったね。あのね、やっぱりね、うん、K さんの絵が、うん、桂くんに聞いたの、はい、なんでいつも K さんの絵なんて聞いたら、うん、描きやすいからですだと思うよ、はい、なので別に、うん、ね、丸描いて小坂描いて T 描くだけでいいんだ。そうそうそうなんだよ、うん、だからね、別にね、中岡さんが嫌われてるわけじゃないのよ。いや、もうさっきの逆転裁判で俺は確信した確信した、これは確信した、うん、マジか。そうだ、桂くんごめんな、こんな形でなんか君の思っている内面をちょっと外に露出、ね、真実が出たね、真実をね外に出してしまうようなことになって、うん、すまんな桂小五郎、うん、顔文字でも T さん書きやすいもんT さんで誰よ、 K さんでいやー、これちょっと、はい、でも今日のさ放送終わった後さ、うん、さっきのホラーゲームの、ホラーゲームのね、うん、あの怖いやつあったでしょ。あったね、カトラのやつ。あれイラストになってくんじゃない。あるね、はあ、まあ、あれが K さんになるんだよ。そうだ、問題がたまったら、うん、やりますんで、はい、これね楽しいね第2回カツラクイズまた、うん、やる、1年後ぐらいかな。でなんでね、カツラくんとそもそも会ってきたかって話なんだけど、うんうん、RRR 見てきたんだって、カツラくんも、はい、で中岡さんも見てくれたじゃないですか。俺も見て渡したからね。これね、これ僕のチラシ、はい、これ RRR を見たときにもらえるチラシね、うん、これ僕の、うん、K さんの、うん、これ中ちゃんからもらったやつ、うん、これ今回もらったやつね、桂くん、桂くんからもらったやつ、うん、やっぱり影の幕末志士ですから桂くんも、うん、はい、はい、まあ、今後もよろしくお願いしますと。夏踊って痩せようって言うけど、あれ無理だよね。夏踊って痩せよう、あ、無理無理、あんなきついね。俺多分先に膝死ぬぞ、俺の、あの膝避けるわもげちゃうよ俺やったら。足の骨が、うん、あのスライスチーズみたいになると思う、はい、あの重みで多分ね足の先からどんどん削れていくと思う。サクサクってなる、うん、まあ、ナートゥはね、あの映画か、映画の中に出てくる踊りなんだけどね、はい、検索してください。